月。切りかき。これが切りかき。入った。これ閉めると終わっちゃうから。これいいや。閉めます。OK。古代か。じゃあお父さんわかんない、見たことないか。そりゃそうでしょ。みじん切りにして入れたらお肉入れて混ぜる。マミ、お肉全部入れる？これで OK。
完成。よしよし、これでネジ余ってない、ネジ余ってない、よし、これね、ただ入れます。無理やりましょう。こいつ入れます。こいつネジはめました。グッグッ、オッケー。オッケー。これでオッケーなはず。左右があったんかい。こっち。あ、入った。いいことだ。けどまあこれをパチッとでこれ。片栗粉とオッケー。なんだよね。動きがしこれ音静か。ね。いいことだ。動いた。とりあえず動いた。いいことだ。